ちょっと身近なものを使ってカルシウムを含んでいる物質が、酸に溶けるかどうかをちょっと試す実験を、これからやります。こちら石膏です。これ化学式です。カルシウム入ってます。こちら貝殻です。炭酸カルシウム。こちらは、抜けてしまった、乳歯です。これはリン酸カルシウムなどを含んでいます。身近な酸の仲間として、これはトイレの洗浄液、サンポール使います。塩酸が、入っています。じゃあ、それぞれ塩酸に反応するかどうか、調べてみます。これは歯ですけどね、どうでしょうね、反応するかどうか。反応しないようですね。こちら石膏ですけど、どうでしょう。溶けてなくなっちゃうってことは、これもなさそうですね。さあ、これか貝殻です。これはもうはっきりと反応してますね。これは二酸化炭素が炭酸カルシウムの場合反応しますから、もう完全に泡立って、しまいました。歯はなんか虫歯になるとね、溶けていっちゃいますけれど、ね、そんな簡単には酸に溶けないようですね。甘いものを食べ過ぎると、糖から作られた、特別な酸だと歯を溶かしてしまいますが、身近な酸では簡単には溶けないようです。